今回お邪魔したのは夢、緑、未来をテーマに掲げる東京都夢の島熱帯植物館、東京都江東区夢の島 2-1-2。 日本列島に長雨をもたらせた台風9号の影響で YouTube 撮影のネタに困ってしまい急遽思いついたのがここ夢の島熱帯植物館でした。僕のかつてな印象では夢の島って湾岸道路の外側、すなわち海側にあるものだと完全に思い違いしていました。今回の動画に関しては特に説明することもなさそうなので、ここからはおしゃべりなしでお楽しみいただきたいと思います。熱帯植物館ということで温度と湿度管理がしっかりされているので、それなりに湿度を高め、結構暑い。
ここで問題です。このガラス窓に描かれた線は何でしょうか？答えはオープニング40秒の蓮池の右上に。Thanks for watching.